子供から大人まで、ね、家族みんなで通える歯医者さんっていうのをコンセプトに行っております。自分の歯を長く使っていただくためにどのようにケアをするといいのか、その辺のところをしっかり説明させていただいたりだとか、普段取りきれないところをお掃除させてもらったり、衛生士は特にそこの仕事をお願いしています。残業に関しては、診療時間が終わった後ちょっと片付けっていうのはどうしてもいるものですから、ただそれも診療時間が終わってからなるべく、まあ長くても30分以内には終わるようにっていうふうに心がけてます。有給休暇は 100% 消化できるようみんなで工夫して行っております。歯科医院というのは私のようなドクターと、あと歯科衛生士、それから受付、歯科助手、それからうちはあと保育士ですね、さまざまなこう立場の方と一緒に働いていますので、おのおのが一人一人がこう輝けるようにみんなで工夫しながら、チーム医療として一丸となって診療に努めております。